さんは HBB のオリジナル音楽紹介番組 HBB FM 小座土曜の夜は何してるです。案内役を務めます、エンディユウです。よろしくお願いします。今夜のスタートの BGM は放課後ブラバンの楽曲集の中から1曲を紹介します。楽曲名は雨の日です。最近は雨が多いのでこの時期にぴったりの曲かと思います。それから YouTube などでご視聴の皆様は、現在復興復元中の首里城をしばらく特集します。さてさて、 HBB とは何かと申しますと、学校やお仕事が終わった放課後から好きな音楽活動をする放課後ブラスバンド、頭文字を取りまして HBB と名付けました。面白そうだな、楽しそうだな、自分も歌ってみたいなと思った方は番組までお知らせください。もちろん学生さんも大歓迎です。ちょっとしたオーディションをしてからあなたに合った楽曲を提供します。そしてこの番組でオンエアしましょう。メールアドレスはすべて小文字で hbbfm761@gmail.com です。今週からメールアドレスが変わりましたので、お気をつけてお便りください。今夜は私ユウが歌いました。カーニバルを聴いてください。
カーニバルでした。ここで HBB からのお知らせです。 HBB は5月の21日の土曜日にファーストコンサートの開催を決定しました。コンサートのタイトルはそれぞれの季節です。現在歌い手さんの皆さんは仕事や学校が終わった放課後に集まりまして、フォーク村のステージをお借りしてお客さんを前にしての楽曲の練習に励んでおります。ご期待ください。次はなごみが歌います。イジュヌ花を聞いてください。Thank you.
イジュヌ花でした。この番組は毎週土曜深夜0時からの30分番組、 HBB の FM 小座土曜の夜は何してるです。1週間ごとの収録更新ですので、お時間がある方はライブで、忙しい方は YouTube 等で視聴してください。そして登録や紹介もお願いします。まだまだ歌っていただける方を募集して、番組内でたくさんの歌声を流したいと思いますので、次戦他戦を問いませんので、どしどし応募してくださいね。それではミレイが歌います、コザそして出会いと、ユウが歌います、青春の忘れ物を続けてお聴きください。
座、そして出会いと青春の忘れ物でした。今夜もご視聴ありがとうございました。なごみの歌う思い出の力を聞きながらお別れしましょう。それぞれの季節ファーストコンサートは40名様限定ですので、お早めに予約申し込みをいただければ幸いです。体を休める日、それとも思いっきり遊ぶ日ですか？何はともあれ、コロナはもちろん、風邪などひかずに元気に、また来週番組でお会いしましょう。 HBB の優がお送りしました。おやすみなさい。